はいどうも、伊藤D です。今回伊藤D のパズドラ実況第2章パート10、やっていきたいと思います。前回パート9ですね、皆さんに、ちょっとね見づらい動画となってしまいました。5分弱っていうね、本編丸ごとダイジェストという形でお送りしてしまい、申し訳ございませんでした。まああれなんですけど、まあ仮にあの前編放送したらあれ40分近くあります。かなり長かったです。はい、まあなんで割り切って逆にあのぐらいが良かったんじゃないかと、はい、思っておりますと。あと、前回ちょっとね触れたんだけどそこはちょっと使わなかったんですが、魔法石が、見てください、増えました。魔法石が増えました。いやまあね、これはまあ仕方ないっていうか第2章のルールとしてね、毎回、ガチャをレアガチャを1回以上回すっていうねルールがありますので、そのためにはちょっとねやっぱり前回でゼロになってしまったので、そこは補充しないといけないということで、こちらも第2回の、補充をさせていただきました。あとですね、魔法石に関して、伊藤 D ちょっとねある一つの悩みが今ございます。それはですね、まあお金が足りないとか、まあそういうところではまだないんですけど、あまりにも今伊藤 D の動画のコメントで、目立つコメントがあります。それは石ジャブ。石ジャブっていうねキーワードがよく伊藤 D の動画で今目立ちます。まあこれは、正直自分も、自覚がありますはい。やっぱり自分が動画を始めた当初は、いかに課金せずクリアするかみたいなね、裏テーマみたいなのがあったんですが、今ではクリアするのに必ずなんか石は必須だなみたいなね、っていう動画があまりにもずっと続いている。負けてるしさらに石を使ってる。これがね自分自身もかなり気になってはいます。このまま続けていいのかと、このまま、石を使ってただクリアするそんな動画ばっかりでいいのかと、思っております。ちょっとねそこは一つ、皆さんに今お聞きします。伊藤 D これからダンジョンクリアする際にこのままでいいのか、それともいやちょっと考え直すべきか、二択でお願いします。今どうぞ。なんか米稼ぎみたいになってるけど違いますよ、どうぞ。ちょっとね本当にこれからの伊藤 D のねちょっと動画の趣旨的に大きくかかってくることだと思うので、伊藤 D は、そもそも、課金は今後してきたくはありません。っていうかレアガチャは仕方ないです。レアガチャのルールは仕方ないです、やりますけど、ダンジョンとかで石はもう使いたくないです。これからもう使わない方向でいきたいです。それを踏まえて、皆さん今お願いします。はい、もう大丈夫かな、もう大丈夫だと思います。はい、じゃあちょっとねそれをね今ね、動画を投稿して皆さんのリスポンスを、聞いてから、伊藤 D それを見てねどっちがいいのか判断したいと思います。ほんとねやっぱりね本人としては本当にこれではいけないっていうねちょっと危機感が出てきました。はい、動画としてというよりねなんか人間として人間としてこんなねなんかねお金の力でなんとかなるみたいなねそういう人間でいいのかってねすごい今自問自答が続いております。はい、ちょっとねその皆さんの視聴様の意見ね、聞きたいと思います。今回はちょっとね、いつもは、スペシャルダンジョンなどに挑んでおりますが、ここでちょっと原点回帰としてノーマルダンジョン行きたいと思います。はい、かなり久しぶりなんですけど、あその前にちょっと待ってください、進化来ました。はい、その前にこれをさせてください。13号機の進化をします。いやちょっとね本当に今回は絶対勝たなくちゃいけない、今回は本当に勝たなくちゃいけない回。はい、かっこいい13号機の覚醒かな、あ違う、どこだ、
あれどこだ、どこ行った、え、どこ行った、ない、あったあった、あ、ここか。シンジャー&カオル&第13号機覚醒。はい、まあ、スキル系は変わってないと、ステータスですね、ステータスが変わったということで、これをさらに、まとめて、ちょっと今ため取りしてた、まあ、大したことないけど、ここら辺の強化モンスターを配合してからですね、ちょっとこのモンスターっていうか、もうモンスターじゃないよねモンスターじゃないけど、もうこのカップル、このカップルを使って、このカップルを使って今回はちょっとノーマルダンジョンに挑みたいと思います。で、結構ね、気になってる方多いと思うんですよ。伊藤 D どこまでノーマルダンジョンもう進んでんだと、コメントでもありましたけど、皆さん見てください。今はこう来て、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 こう来てのここです今ここのここなんですよ、マントルの溶岩流。あのね、ここがね、突破できなかったの、ずっと。あの、収録外のところでずっとやってたんだけど、結構もう何回戦ったかな ?10 回くらい戦ってね、未だになんかね、勝ててない。今まで一番つまずいてる場所です。ここのね、最後の参戦ぐらいがめっちゃ難しいんだよな。で、それこそ、今回は、この、13号機覚醒をダブルで使って、シトパ、エバパ、エバパにしたいと思います。シトパじゃないで、ね、エバパにしたいと思います。ちょっと中にね、なんか変なの混ざってるけど変なの混ざってるけど、よし、これで今回はこれでクリアします。やっぱりね、ちょっとね、勝ち筋ってか勝ち癖をつけなくちゃいけない、本当に。今回よし、行くぞ。よし、油断は大敵だ。今日のニコ生でもね、今日ニコ生さっきやってから今これ収録なんですけど、さっきも言われましたよ。伊藤 D は、頑張ってはいるけど、時々、油断する。それが負ける。それが負けにつながってるとね、集中できてないみたいな、喋りに集中しすぎて、できてないみたいなね、言われたんで、ちょっとそこはね、自分も考えて、やっていきますよ、今日は。いや、ここはね、まだ楽なんだよ。どっかでチャンスを稼ぐ。どこだっけな、ちょっと待って。思い出せ。あ、でも10試合あるのか。だったらいけるね。だったら途中で、スキルは溜まるはず。よし。いや、でもね、ノーマルダンジョンもやっぱここら辺まで来れば、やっぱり一つ一つが強力ですよね。うん。一筋縄では本当にいかない。よし。ここら辺はまだいけるんですよ。ちょっとやばかったけど、まあ、ここら辺はいけるんですよ。問題は最後の3試合がガチできつい。でも本当にもう、あの、石ジャブと呼ばれない、石ジャブとは絶対言わせないプレーを本当に目指していきます。そのためには絶対ここは勝たなきゃいけない。まあ、仮にここでもし1回負けたとしても、あれですかね、全然、スタミナ的にはまだ挑めるんで、まあ、それはリベンジできるんですけど、あくまで、あの、石は使わないでリベンジはできますけど、ただやっぱりね、一発でギシッと決めたい。そこは決めたいと思います。よし、頼むぜ。くそ、斜めできない。いや、パズル力はそこまで最底辺のレベルではないと思うんですよ。自分で言うのもなんですけど、ただやっぱりその視聴者さんにも言われた、その油断すること、そこをやっぱ注意しないといけない。あ、もうこっからか。そう、ここまずここなんですよ。こいつの攻撃は多分今1回ではもう耐えきれないんですよね。で、ここを突破したいとこなんですけど、全然まだスキルがあるな。溜まるまで時間あるな。やばいね。これどうするかな。あ、これやばいやつかな。まあいい。とりあえず、ここはかなり今のうち減らしとかないと。
まあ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 だね。よし。うわ厳しいか。シンジ君のスキルを使うか。厳しいな。ここであんま使いたくもない。使うか。使おう。使っちゃって。あーくそ。まあまあまあ、これで落ちればかなり次も楽に。まあ、ここはいいんですよ。ここはよくて、この次、こいつは今度硬いんですよ。めちゃくちゃこいつはなんか硬くて攻撃が通じない。でここの走行を一発でも突破すればいける。本当に一撃勝負ですね。いやでもこれはちょっとチャンス。光じゃない、水が今2個消せて5連鎖。これで突破しろ。よし、いった。よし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 、いったで、さらに問題はここ。あ、2ターンか。あと2ターンなら。いやー、でも厳しいなー。いやー、ターン数稼げやがった。して、水も大したないと。ちょっと厳しいなー。あれこれでもな、一撃で多分落ちるんだよな。ちょっと待って。いやーちょっと待って、どうだったっけな。いや多分落ちるんだよな。これじゃもうダメなんだよ。いやーやっぱりかー。よし。そしてうわ、一旦か。あー、ここで使うべきか。あー、どうする。ちょっと待って、あ、わかった。あー、でもどうする。うー、どっちだ。今悩むのは、ここでオロチを使うパターンか、もしくはカオルくん、シンジくんのカップルのあのなんだっけ、さあ時は満ちたか、あれで一気に落とすか、どっちだ。いや、ここは落とそう。ここは落としてのオロチ。 OK、 これで7ターンの間に仕留める。よし、なんかいける気がしてきた。え、めっちゃ勝て。これでどんどん一気に力押ししたい。どれだけいく？うえ、硬いね。硬いか。結構あるな。え、でもこれはいける気がしてきた。初めてなんかそんな気がする。よし、俺の決意が他のモンスターたちに伝播し始めたか、この気持ちが。よし、あー、くそ、斜めいかないけど、これまたちょっと攻めれる。あー、頑張って、効かない。ちょっと待てよ。どうする。いや、わかった。待てよ、闇あるね。よし、ここだ。今こそ相棒使ってからのダブル攻撃変換。あー、多すぎたかちょっと多すぎたか。これは無駄に使っちゃったか。これやばい、失敗した。どうだ、どれだけ食らう。よし、いける。見
ってやろう。俺の反撃は、伊藤 D の反撃はこっからだ。なあ、ついてきやがれ。こっから俺の快進撃が始まる。このパート10から第2章はこっからというね。もしかしたらもうね、第2章こっからだったかもしれない。そんな幕開けが今始まる。いけー、しゃーこの野郎。よっしゃ、よし、ここをね超えたかった。ここを超えていきたかった。よし、今度からはな、今度から石は減っていくばかりではない。こうやってな、ダンジョンをクリアしてって、こうやって増やしていくんだよ。もともとの動画スタイルに俺は戻る。そのためにもみんな、これからも力を貸してくれ。これからも力を貸してくれ。よしってな感じで、あ、ガチャをやろう。まずは友情ガチャ。友情ガチャって50個が最上限なんですね。こっから増えなかったんで、ちょっとなんかもったいない気がしたんで、今のうちに回しときます。よし、10連続。よし、オッケーオッケー。ここまで、よし、いきます。やっと勝つ動画を見れたね。勝つ動画を見せれた。久々に勝った光景を見せれたね。一回負けたのは悔しいけどね。ああ、大したことないな。よし、そして、レアガチャだね。ここでレアガチャを引いて、終わりにしましょう。で、今、イベントでホルスか。ホルスか、芝。よし。ホルス。ホルス。勢いをつけろ。勢いをつけろ、ここで。戻るんだ、あの頃に。オロチとかね、オロチとか引いたあの頃に戻るんだ。行くぞ。全てを、全てを取り戻せ、伊藤 D。 あの頃の感覚、あの頃の勝ち運、そしてガチャ運まで全てを戻せ。この一投でゴー、来い金。ガチャ運は、ガチャ運はパート11でね、ガチャ運はパート11で取り戻すので、まずはね、このパート10、まずは勝ち運から取り戻していったということで、ここまでと、したいと思います。まあね、こっから反撃ですよ。こっから石ジャブの人とね、呼ばれた伊藤 D が、どうね、勝つ人間になっていくか、皆さん、ぜひ、そこら辺をご期待して、この今後、パート11から続く、第2章も、ご期待ください。よろしくお願いします。行くぞ!てっぺん!第2章終わらせる!皆さん、次回もお楽しみに!では!よし。